エアコン比較第2弾。アラスカエアコンと北海道エアコンプラス普通の車、どれが一番冷えるでしょうか。ということで、ただいまの気温なんと40度。暑いってことはないと思いますけど、多分34度ぐらいと思われます。外は暑いですけど。で、今回はよく冷えると言われているアラスカエアコン車、窓型エアコン車、今回特別企画でたまたま展示場に転がってた真夏灼熱の暑さになると言われている黒いワンボックスのボクシー、こちらの車の中にこの同じオーム製の温度計を3つ今仕込んでございます。今から15分間エアコンをつけてみて、その3つの車の室内が何度になるのかというふうなことを実験してみたいと思います。乞うご期待。まずアラスカエアコン車ですけども、室内に今この温度計30分置いておきましたけども、31.6度7度、やっぱ違いますね。ほんとひんやりしてるなというのが第一印象です。ですので結構当たり前ですけど激冷えになるのでなかろうかというふうな予想でございます。はい、本日断熱なし内装クロス付きの北海道エアコン仕様ですけども、なんと差が出てまいりました。34.4 度、3度高い。さあこれから普通の窓型エアコンで冷やしきるのでしょうか。楽しみですね、楽しみですね、楽しみですね。はい、ボクシーは黒ということでちょっと一番暑いございますが37度になってますね。一応この車は30分前に1回窓を全開に開けて換気をして閉めた後に、今温度上がってますけど、閉めた後に入れてこの温度ということで、まあどの車が冷えるのか分かりませんけど、ちょっと今から実験をやってみようと思います。はい、トラブルが発生しました。なんとケイちゃんがここのドアを開けてなかったばっかりにテストがやり直すという愚行が発生いたしました。皆さん、室外機のドア開けましょう。はい、気を取り直してもう一度。はい、アラスカエアコン。結果、26度。寒いとまで言わないけど、涼ピー。北海道エアコン。結果、29.8 度。これは入り口の手前の方に温度計を置いてたんですけども、体感ちょびっと涼しいですが、こうエアコンから離れるとやっぱ暑い。はい、ボクシー 25.9 度。はい、途中まで大して強くなかったんで一応最強にしてみました。ということで、そこそこ暑い日にやっとこそ実験ができました。で、まあ普通の一般的な乗用車っていうのもちょっと実験に出してみたんですけど、大体このアラスカエアコンよりもボクシーとかのエアコンの方がちょっと強めのエアコンがついてると言われてまして、最終的に0.1度でもボクシーが冷たかったんで、やっぱり乗用車の車のエアコンっていうのはやっぱ強力なのがついてるんだなと。アラスカエアコンもやっぱ断熱材と組み合わせることでそこそこの性能が発揮しているというふうに思っております。エアコンをつける際にはぜひご検討ください。キッチンカーネットジャパンの村上でした。